YouTube で稼げ。ナスのごま煮。こんにちは。今回は、ナスのごま煮をご紹介いたします。ナスは、夏に大活躍する野菜です。もともと、淡白な食材だけに、幅広い調理に利用できるので重宝します。焼いても、煮ても、炒めても、蒸しても、漬物にしても、それらを組み合わせても、自在に、献立の主役になったり、脇役になったりします。秋ナスは嫁に食わすなという言葉は嫁いびりと思われていますが、ナスで体が冷えるのを心配する言葉という説もあります。美味しいナスは嫌いな嫁には食べさせない。嫁の体が冷えて子供ができないと困るから食べさせない。どちらも納得できる話ではあります。この冷やす作用を使って、内身や捻挫の湿布薬として、民間療法で用いられてきましたし、ナスは夏バテに効くとも言われていますから、要は使い方次第。そこで、今回は、ナスを主役にした煮物をご紹介しましょう。ごまのコクとナスのしっとり感を楽しめる一品です。それでは早速始めましょう。まずは材料をご紹介します。いつも通り4人分です。ナス4個、だし汁4カップ、練りごま大さじ3、オクラ4本、片栗粉小さじ1、水小さじ1、みりん大さじ1、白だし大さじ2、醤油大さじ1/2の1、酒大さじ1/2の1、砂糖大さじ1/2の1。ここまで大丈夫ですか？それでは次に作り方に入ります。1、ナスはヘタを取って丸のまま皮を剥き、水に10分間ほどつけてアクを抜いておく。ここでワンポイントメモ。ナスのアク抜きはボウルに入れた塩水につけて落とし蓋をすると変色を防ぐことができます。ビニール袋を使っても OK。2、オクラは塩茹でにして冷水に取り、小口切りにする。3、鍋にだし汁を煮立てて、を加えた後ナスを入れ、柔らかくなるまで煮る。4、3のナスを一度、鍋から取り出す。この中に練り、ごまを加えて溶かし混ぜる。5、4にナスを戻し入れて全体を混ぜ合わせ、さらに5分間ほど煮る。6、器にナスを盛り、残りの煮汁を水溶き片栗粉でとろみをつけ、ナスの上にかけてオクラを散らす。これで完成です。ここで少しナスのお話をしておきます。美容にとっても良い効果がありますので紹介しておきます。ナスは約94%が水分。そのため低カロリーで栄養学的にはあまり評価されていませんが、ダイエットを考える女性には嬉しい食材です。ビタミン B 群、ビタミン C、カリウム、鉄、カルシウム、食物繊維を含んでおり、これらの栄養成分から生体調節機能に優れていると言われています。特に食物繊維はきゅうりの約2倍含まれているとされ、ナス自体の水分量が多いので、特に便がカチカチになってしまうタイプの便秘には効果が期待できるでしょう。ナスの栄養成分で近年注目を集めているのが、ナス美食の元となっているアントシアニン系色素のナスニンやクロロゲン酸というポリフェノール。ポリフェノールは活性酸素や過酸化脂質を抑制する働きがあることから、アンチエイジング、老化防止やがん予防、生活習慣病に効果があります。ナスニンの抗酸化作用は強力で、ブロッコリーやほうれん草よりも強いと言われています。ナスニンはアントシアニン系色素ですので、抗酸化以外にも、眼性疲労の回復にも効果的です。
いかがでしょうか？普段何気ない食材も、効能などを知ることで、摂取の仕方も、自然と変わってくるような気がします。